ルッキーのメイソーマインクラフト。はい、ということで、別にね、なんかの真似ってわけじゃないんですが、変な入り方をしてしまいました。行ってみましょう。本日のルッキーのマインクラフトということで、選びましょう。前回はちょっと日にちが空いたので一瞬忘れましたけども、そうですね、囲いだけ作って、今から鉄が欲しいって言ってたところですね。うん、じゃあ鉄掘りましょうということで、あれちょっと音が出てない、あ、出てましたね、失礼いたしました。ではですね、今日はこの間掘った、よいしょ、あそこの下に掘ってある穴の中、ゴリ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 掘っていきましょう。何が出るかな。本当はね、洞窟とかあったらね、そっち行った方が面白いんですけどね。で、確か松明なかったですね。松明作りましょうか。よいしょ、かまどで、これいらないですね、焼いちゃいましょう。よいしょ、木で木を焼くっていう、で木炭ができるっていう、意味わかんないですよね。はい、1個できました。1個じゃ足りませんので、もっと木なかったっしたっけ、あった、これでもこれ上とか下にしか置けなかったような気がするな。ちょっと中もう一回見てみましょうか。ドン、1個できてます。で下には木材置けるけど、上には木材が置けないので作れないっすね。予定変更。はい、ということで木を切りに行きましょう。全然木が足りてない。木炭掘りに行ってもいいんですけど、結局木炭じゃないや、石炭か。結局松明いりますからね。はい、じゃあ、あの山でも丸裸にしますか。はい、このあとね、ちょっと嫁の実家に行かなきゃいけないので、まあサクサクっとちょっとやってね、今日は終わりたいと思います。いや今日ね、何も進展がないな、これ面白くないな。なんか面白いことしたいですね。何しましょうね。木を切ってるだけの動画って嫌でしょ。ちょっとここじゃ飛ばしましょうか。瀬戸さんとかがそうですけど、仕込みプレイをね、やらないといけませんね、これ。あ、白樺、これ白樺ですよね。白樺初じゃないですか。夕方だ。やべえ、間に合わねえ。敵が出る。めっちゃ減った。減りすぎだろ。おはようございます。おはようございます。じゃあ続き、伐採しましょう。さあ、あぶねえ、こいつは動かなければあまり爆発しない。さあ降りてきました。こんな感じで、まあまだまだ残ってますけどね。てっぺんはもうハゲチャミンですね。ハゲチャミン、64と2個手に入れましたんで、これは焼けますね。相当焼けますね。でこれ1個じゃちょっと心もとないっつんで、石がいっぱいあったかな。あれちょっと待って、あれ僕ここ箱2個作んなかったっけ。
どういうことだ。まあいっか、作ろう。もう一個箱作っておきましょう。違う。何これ。いいんだけどさ、ちょっと違うよね。よいしょ。なんで？バグって消えてるだけか。そういうことか。乗れるもんね。なるほど。なんだ。開けらんねえし。でも、どういうこと？でもこれ1個の容量だよね。ちょっと待ってよ。変なことになってるよ。しょうがない。諦めるか。まあ多分次立ち上げたら復活してるんでしょ。よし。ということで、今やるべきことは木炭を作ることでございます。なので、こいつをちょっと重ねて、原木と木を焼いていくんですが、そうだ、ちょっとあまりのショックに忘れた。かまどが1個じゃちょっと効率が悪いんで、かまどをもうちょっと作りましょう。設置しましょう。はい、こうやって設置することで、ここでまず1個焼きますよね。はい、入れ込みました。これで一気にどんどん焼いていくので、ちょっとしばらく放置すれば出来上がってくるぞ思います。でその間に棒もね、ちょっと足んないね。棒ももうちょい作ってみましょうか。こんなもんですかね。はい、あとはいらないものをちょっと直しておきましょう。これ箱使いづれってことで、ちょっと一回仕切り直し。ビーコン。さあ、ちょっと仕切り直してみたんですが、ダメですね。何これ、ちょっとぶっ壊してみましょうか。はい、取れた。そうか、最初からこうすればよかったですね。はい、スイッチドン。はい、でかい。はい、ちゅうことで、どれぐらいできました？7つ。8つ。あ、結構できましたね。6つ。はい、合計すると、ドン。21個できました。棒も28あるので、松明はね、ここね、4つのマスで作れるものについては、クラフトテーブル使わなくても作れます。はい。で、松明。これ全部松明にしちゃいましょう。はい、松明。これで松明が64と20個。84個ですね。はい、いい感じにもう夜になりましたね。じゃあ、ついでに、ちょっと家の中、明るくしておきますか。よいしょ。よいしょ。はい、こんな感じでいかがでしょうか。ちょっと待って。今、戸開いてたよね。危ないよ、危ないよ。来るよ。敵来るよ。で、いらないもの。直しておきましょう。棒もいらない。土はいるか。土がいるってことはないんですけどね。いるってことはない。箱ちょっと持っていこうかな。中でちょっとね、やるかもしれない。で、松明一回持ち直して上に。僕ダメなんですよ。こうバラバラになってんの。で、本当言うとこの下にあるやつ全部上持ってきたいんですけど、これはめんどくさいからやんない。はい。じゃあ、夜なので、眠りましょう。はい、おはようございます。ということで、今回ね、動画の中で2回寝てしまいました。で、持ち物は全然違うね。斧いらないね。シャベルはいるね。で、今回石を掘っていくので、ツルハシがいるんだけど、ツルハシないじゃん。なんてこと。あ、1個あった。もう潰れますね。作りましょう。
2本、3本、3本ほど持っていきたいな。1、2、3と。はい、できました。残りの材料は置いていきましょう。シャベルももう1個持っていっておきましょう。まあそんなにね、いつもこう予備をね、持っていくんだけど、そこまで使わないんですよね、僕ね。なんか予備がないとね、嫌な感じなんですよ。ちょっとこの辺持っておきましょうか。さて、では、行ってみたいと思うんですが、もういい取れ高なので、本日はここまでといたします。じゃあまたね。